運命の第6試合、鏡実業高校対レインボール高校、はい、プレイボール、プレイボール、今日最後の試合、最後の試合、よろしくお願いいたします。本当に楽しみにしてました。サイレンは天宮心から、試合終わらせて、天宮心の魂の先、魂の先、魂の先、頑張ったよ天宮。しかもめっちゃ削ってるぞ。2敗、抜けるか、抜けるか、抜けるか、神実業。いや、内角の球を見事に捉えた出来田打線が、はい、やはり通用した、つながる、レインボールに通用した、通用しましたね。得してる、外宮、いい守備だ、外宮の外宮と、俺、どうやって打つんだ、この化け物ワンボール、それ打たれるやつやん、まあ、そうなんだぞ、はい、いや、でも全然前元フラグパスだよ、今日だ、フラグ回収前が早かった、はい、まだ必要だ、水見さんの火力はまだ必要、これはどうなの、ワイルが追いつけるか、失点しましたね、今日初の、素晴らしい、よく切れませんでしたね、スローカーも初めて見た、ギリギリのライン、ギリギリでしたね、ここで迎えるのが宮本だ、これで来ましたよ、抜けていった、レインボール、2点目、レインボール2点目、八代気づく、ここは、いや4点差とかね、全然ありえますよ、ありますよ、あと2塁、まだ止まらないレインボール、全部ツーベースになるんですよね、ファイヤーに行くと打順変えたのがここに来て好投しましたね、打順変更がうまく生きています、見事に、すげー、条件も見えてきました、はい、4点差勝利、これはどうだ、これは守備範囲だ、おっとファーストアビス、ファーストアビス、3点取られてますね、それでも、はい、連打で、そういう余裕があるなら、よし、4安打で3点取りました、それだけ投げてますね、いい球投げてますよ、それだが、どうだ、これが面白いところに、強いな、内野上フェア、そして長打になる、うわ、ワンアウト2、3塁、これは痛い、そしてここで4番を奪います、フィニッシャー、粘り打ちが発動する、2戦ぐらいでも落ちていた、手を返しました、まだまだチャンス続いています、そうは簡単に負けないっすよ、いやでもやっぱりアルさん殺すまで頑張ってほしい、あとこれはいけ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 、これはこれはセリオ、今グラブトスしましたか、そうです、グラブトス、はい、かっこよ、やばい、あれこれが守備を見せました、グラウンドから右手にすぐ持ち替えて、やはり守備が硬いレインボール、長尾ちょっと打撃面ではピリッとしない場面についていましたが、はい、今守備で見せましたね、これ貴重な1点、はい、いやそうですね、この1点はでかい、はい、そうですね、鏡実業は負けたとしても、はい、2点差であれば、はい、はいはい、勝利になります、はい、追い込んでいく、追い込みましたよ、抜かれそうですが、抜けた、抜けた、抜けた、さあノーアウト1、2塁です、ノーアウトでのタイムポイント、ね、これは絶対点取るぞ、これここから3アウト取んなきゃいけない、レインボールとしてはね、はい、本当に1点も取られてはいけない勝利条件、はい、決勝に進むためには4点差をつけなければならない、はい、そうです、ピッチ丸をこの試合を決定づけるかもしれない、おっとこれ続投だ、続投ですね、ちょっとマジかピンチの方を選びました、あのモイラー様が、はい、左ピッチャーなんですけど、ニューイは対左Bなんで、いけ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 、ニューイは対左Bなんで、はい、そうですね、モイラー様出てくると駆られる可能性があるので、対左Bでね有利になってしまうんですよ、そうそう、本当です、打ってくれ、6球目ストレート、クリアされます、満塁だ、ここは止まります、満塁だ、満塁ですよ、アルスアルマル限界が近い、そうですね、いやマジでこれ悩んでください、惜しい場面だ、今もう今惜しい場面、こいつなんですけどテンポとか考えなくていいんで、そうです、大丈夫です、考えてください、
巻いてますから。進行は大丈夫です。進行は行きます。行きます。本当に。飯とか。緊張チャンスに持っていく。モイラに託します。休憩大事だ。休憩大丈夫です。ぶってくれ。はい、さあ休憩。ここ抑えた。さあただロゼミが続く。ロゼミがいます。ツーアウト。第2球。カブー。そして満塁で満塁男に回ってくる。ターニングポイントを取って試合打ちだ。ミートの大きさだ。ミートのデカさだが、いやー見切ったかったですね。あのレインボーの星はでも1点を取った。でかい、この同点はでかい。本当に何よりもでかいのは民実業にとってはね、40点差つけられなきゃいいんで、はい、この1点だけでも相当でかいですよね。そうそう、ターニング潰しての同点なんで。レインボールの攻撃は3回、うん、あ、もう尻上がり発動しますね。そうですね。よし、これが辛い。さらに上がってきます。打ち取れ。スプリット、見事なピッチングだ。今のは完璧な投球ですね。完璧なピッチングです。抑えたと。山田さん強っ。これが2番手だってんだから恐ろしいですね。飛んで第3球、恐ろしい。カブ、これは3番抜けうまく回って、何これ狂って回るの。難しいボールでしたけども、うまくさばきました。さあレインボール、さあ大事な大事な6回裏。スリット上がって、そこ飛び込んだ。ナイス。でも、まあ、しっかり捉えてますね。見えますね。ミュー、これカウント、これカウント、これで取れ合った。これカメラいけない。この大事な場面でついに終わらない。レインボール繋いでいきます。打たなくてはなりません。これ見る、これタイムを取りましたよ。よし、さあ粘り打ち、さあ振り返るか、それともグンドが捉えるのか。終わりだ。これで打ち上げて、さあファーストの守備入らない。アウトだ。アウト取った。ヤシロ気づく、このピンチを抑えた。大きな大きな0点で抑えました。激励する。大丈夫だよ。おっと、狙ってましたね。捉えませんね。もえ捉えてる。いや、モイラさん強い。はぁ、これはちょっと、打ち尽くそうだ。神田健美が走る。あります。さあ、最後の攻撃に変わります。さあ、この回に締めてくる。ここから確定優勝は、はい、野球が始まる。満塁ホームラン、満塁ホームランのみです。下手に長打が出たらね。そう、なんて難しい条件なんだ。走るなとは言えない。ガオンくんちゃんさん、ここまでね、たくさんのドラマが生まれてきたので、ドラマあるでしょ。チャンスランナーでよ。追い込んでいく。まず一人、これはどうだ。ワクラさんの戦いがナイス。この守備範囲が実業の正体みたいに。ストライクに追い込んで、何かなるよ。なるよ。なるよ。追い込んでこれは実は全然なくて、ニュイソシェールの肩 F がいいね、がいいね、いいながら、めっちゃことないんですよ。これはさよならを狙うならそうなんです。そうです。肩ないんでね、走っちゃうんですよね。なんで走った。あ、バテた。ついに足を気づくの限界が来た。ヤシトさん、ありがとうございました。はい、足を気づく、ここで降板。降板、ついに交代。ワンアウト、一、二塁。ありがとうございました。自由、外野前進なので外野抜けると自動的にサヨナラなの。ヤシト、満塁だ。満塁だ。満塁だ。ここで状態を追いかけられた。出れば、まだ条件を満たした。こんなことがあるのか。なるほど。マジ、マジで。いや、ドラマが生まれようとしているが、そこまでスタートだ。強心だ。いや、させん。クリアだ。いや、なんか13人見せてくれんのか。抑えろ。シスタークリア。あー、これはホームゲッツ。海の玉木が本当に厳しい試合だ。チームを救いました。
試合は海野玉樹が抑えたようなものです。本当にあのライン際のボールといい、海野玉樹の守備がこのゲームを作った。すごい素晴らしい、スーパープレイヤー飛び出した。素晴らしい、本当にゲームだった。本当に素晴らしいゲームですね。いや、すごい、マジで犬じゃなく猫か。いや頭クラクラやるわ。ちょっと行きましょうか。いや、ああ。